問題迷ったとしても、あ、これ後でやろう、だからちょっと一回開けとこうとかっていうことは絶対にしない方がいいです。皆さんこんにちは、小瀬野です。本日はですね、これから日本語教育能力検定試験だったりとか日本語教員試験というのを受けていくという方がいらっしゃると思いますので、まあ、試験当日ですね、私がまあどんな風に過ごすのかとか、どんなことを気をつけてるまででもないかもしれないですけど、一応私なりの、こうやり方があるというところがありますので、それをですね、皆さんにお伝えしまして、まあ試験当日の過ごし方、なるべくこう緊張のないようにベストなコンディションで試験をですね受けられるという私なりの工夫をですね皆さんにお伝えしていこうかなというふうに思います。時系列に追っていくというか、まあ日本語教育能力検定試験も日本語教員試験の方も、まあやはり長丁場ですね、試験会場のが開かれるね9時過ぎぐらいとかから始まって、まあ大体やっぱり5時前4時過ぎぐらいまでどちらの試験もかかっていくと、まあ1日かけた試験ということになりますので、まあ体力的にもねかなり削られるというかしんどいところがあるので、そこをなるべくですね体力を温存しながら、試験に集中できるようにやっていく必要があると思います。この時点で最初の話すポイントから私はですね不得意ポイントなんですけども、朝早いって言ったらね怒られるかもしれないけど、私朝弱いんですよね。だから朝弱いので、私はですね結構ギリギリまで出ます。なるべく早めに起きてっていうよりかは、なるべく睡眠時間取っといた方がいいなっていうふうに私は考えるので、よくねなんか起きてから何時間経たないと頭が働かないとかあるかもしれないですけど、まあ別のなんかなんか私医学系のなんか研究で、起きてから4時間ぐらいまでがなんかすごい頭が働いてる状態であるみたいなのも見たことあるんですよね。でこれって結局やっぱいろいろな観点があるから、なんかどれもね信用ある情報だとは思うんですけども、やっぱり自分がベストな状況を選ぶ方がいいかなというふうに思っておりまして、で、私の中ではやっぱりギリギリまで寝てるというか、しっかり睡眠時間を取っておく方が頭が働くなというふうに思いますので、本当にそんなに早くなんか6時起きとか5時起きみたいなことはせずに、まあ、結構ギリギリまで、まあ、9時ぐらいなので、まあ、試験会場近かったりとか、ね、遠かったりとかあると思うんですけど、まあ、7時とかそれぐらいまで寝てるかなという感じですね。それで当日の朝、朝ごはんはどうなんですかね、まあ、軽く私は食べるかなというふうに思いますね、まあ、あまり朝食欲ある方ではないので、まあ、なんかあるものを食べていくかなという感じです。ただ私がですね、ご飯に関しては気にしてるのが、お昼ご飯、ね、昼休憩が挟まりますので、まあ、お昼ご飯に何食べるのかってことはですね、結構気にしてるんですよね。場合によってですね、私昼ご飯も食べなかったりする。まあ、その方が頭が働くなと。結構やっぱ人間って、空腹状態の方が集中力が上がるみたいなことが、なんか言われてるみたいで、まあ、私も実際それ、空腹状態の方が、なんか自分の頭切れてるなと、冴えてるなって感じるので、割と空腹状態に持って、方が多いかなと思ってるので、先ほどね昼休憩、昼ご飯休憩はあるというふうに言ったんですけども、まあ実際食べなくてもいいかなって思ったら食べないでいきます。ただもし食べるならっていうもので想定すると、私はですねなるべくいわゆる GI 値っていうのが低い食べ物、食べた瞬間に血糖値がぐんと上がらないようなもの、例えば白米とかおにぎりとかね、まあ結構コンビニとか行って昼ご飯買いやすいので、まあすぐ手に取っちゃいそうなんですけど、なるべく避けるようにしてます。もしお米系買うなら、まあ、例えば玄米とか玄米おにぎりとか、そういったものの方が血糖値が上がりにくくて、いわゆる眠くなりにくいんですよね。あと、お蕎麦とかもですね、コンビニとかでも売ってる蕎麦とか、もう結構こう血糖値が上がりにくくて、なんか昼ご飯食べたら、ね、眠うみたいなことになりにくいので、あとまあ野菜系とかね、サラダとかそういったものもいいかなというふうに思いますので、まあ、食べるならそういったあたりを持っていくかな。そういったものをね準備して、試験会場に着いたらですね、まあ私はですねそっからなんかまあもちろんね持ち物として用語集だったりそういうとかもの持ってって気になったりしたら調べるんですけど、あんまり直前ではですねそんなに見たり調べたり勉強したりっていうことはあんまりしないです。結構ぼーっとしてますね。時計をじーっと眺めたりとか、なるべく、なんだろう、何も考えないようにして、なんか、脳の疲労を少なくなるようにしてやるっていうのが私のタイプですね。まあ、これはタイプごとに、本とか見た方が落ち着くっていう方であれば、そういったものをね、確認するのがいいかなと思います。ただ、音声系の問題の前はですね、私、いつもやってるのが、これおすすめなんですけども、50音をですね、発音しながら、その中で、口腔断面図で口の中の動きを確認して、あ、超音点ここだよな、超音方法これだよな、有声音だよな、無声音だよな、とか、そういったことをですね、
こうやって口をもごもご動かしながら確認してます。それ確認しとくだけで、実際にその口腔断面図の問題とか音声系の問題出た時に、やっぱなんか私の中でやっぱ反応速度違うかなっていうふうに思ってるので、やっぱりね、聴解って結構反応速度ですよね。あれれって迷った瞬間に次の音声始まっちゃったりするので、そのリアクションタイムをなるべく短くするために、音声系は自分の口の中でぼーっとしながらも両親音、死刑音、死刑口腔外音、口腔外音とか、とかっていう風にね、確認してるっていうことはやってますね。これがまあ休憩中とかね、の過ごし方かなというところです。あと、試験始まって解いて、まあ休憩時間っていうのが、まあ昼休憩1時間だったりとか、聴解終わった後にね、30分とか30分以上のね、休憩があったりするんですけども、そういう時はですね、なるべく立つようにしてますね。私腰がちょっと良くない、腰痛持ちなので、一回立ち上がって、ぐっとね、伸びして、体を動かして、血流をね、循環させるようにしています。特に、まあ日本語教育能力検定試験があって、あと、日本語教員試験の方が、ありますけども、日本語教育能力検定試験と日本語教員試験の中で、私がですね、一番こう危惧してる、ポイント、違いとしましては、日本語教育能力検定試験は聴解が30分なんですよね。でも新しくできる試験の日本語教員試験の方は聴解が50分なんですよ。思考試験までが確か45分とかで、それでも長いなとは思って、まあ実際ね、私が思考試験を受けた時は45分でもね、音声に沿って問題解いたら本当にあっという間ではあるんですけども、やはりその1時間近く音声を聞き続けて集中するっていうのは、ものすごく疲労しますし、途中でなんかね、自分の体のトラブルがあったりしても、まあ嫌なものなので、特にやっぱ、検定試験は30分、日本語教員試験は50分ということで、聴解の時ですね、なるべく体調とかね、眠くないとかお腹痛くないとかっていう万全の状態で受けられるように、特に聴解の前はですね、気にして受けた方がいいかなというふうに思います。そしてまあ試験当日ですね、特にこの聴解の話なんですけども、もし何か音声トラブルとかそういったものがあった場合は、絶対に言った方がいいですね。絶対にきちんと試験監督のスタッフの方に申し出て、よく聞こえなかったということですね、きちんと申し出るべきです。これはですね、結構検定試験においてよくあるあるだったんですけども、会場によってこのね、音声関係の機材の違いっていうのが結構顕著に出るとこなんですよね。全然大丈夫だったら問題なかったという会場の方もいれば、なんかね、ものすごく聞きづらかったっていう会場の方もいらっしゃるんですよ。もし何かトラブルがあったら絶対に申し出た方がいいです。それでね、何か対応してくれるはずですので、絶対に言うようにしましょう。そしてまあ試験を受けてる時ですね、試験受けてる最中、まあ試験を実際に解いてる最中の、まあ私の心がけとしましては、この問題基本的に全部検定試験の方も、日本語教員試験の方も、まあ検定試験の方の最後の記述を除けば、基本的に選択式、マーク式なんですよね。これがですね、結構いらっしゃるのが、これ絶対に皆さん守ってください。適当にマークつけましょう。っていうのも、わかんない問題が出てきたりとか、もちろん私もですね、なんだこの、どれかは、どっちかなとか、あと、どういう言葉なんだろうとかっていう新しい用語だったりとかっていうのは、必ず出てきます。で、絶対迷うんですよね。全部、全部わかるわっていうことは基本的にないと思ってください。なぜかというと、選択系法の問題では、これまでね、全部の試験でね、満点っていうのはまだ検定試験の出てない問題なので、やっぱり絶対に迷うんですよ。どんだけ勉強しても。そこで、例えば、問題迷ったとしても、これ後でやろう。だからちょっと一回開けとこうとかっていうことは絶対にしない方がいいです。っていうのも、最終的に問題最後までやった時に時間がない可能性もあるっていうのと、あと一番怖いのは段ずれを起こす。マークの段がずれちゃって、それで、思ってた答えと全部違ってしまって、それで残念な結果になってしまうという方が過去に実際いらっしゃるので、絶対に分かんなくても適当にマークつけちゃいましょう。まあただね、結構絞れるとは思うんですよね。4択あるうちのやっぱ1個削れたとか2個削れたっていう場合あると思います。まあ特に例えば2個削れてどっちか答えなきゃどっちかなーっていう時にどうするかっていうところで、私の過去の失敗含めて皆さんにアドバイスしておきたいんですけども、どっちかなーって迷って、私ね、いつもどっちかなって迷うのが2つあるうちの大体1個が、いやこれ王道だよなっていうもの、まあこれはまあそう、なんか王道なこと言ってるなっていうもので、もう1つがこれこう言ってるけど、これもしかして裏書いてるんじゃないかなっていう選択肢でいつも迷うんですよね。た時になんかどうしてもですね、なんかトリッ
ッキーな方を選びたくなるんですよね。裏書いてる方をなんか私は選びたくなる傾向があるんですけども、大抵それ失敗するんですよ。大抵やっぱそうだよな、王道な方だよなっていう答えの方が私の感覚として正解になっていることが多いので、まあ、皆さんもですね、もし迷ってて、まあ、王道な答えと、まあ、裏書いてるのかなこれとかって問題があったら、なるべく王道なものをですね、選ぶ。つまり正直にね、やっていくっていうのが、多分一番正答率上がるんじゃないかなというふうに思いますので、これはね、最終的にちょっとまあ試験のテクニック的な部分なんですけども、ぜひ皆さんも意識して受けると、ちょっとでもね、正答率、得点っていうのが上がっていくかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。まあ、よくね、試験といえば、いわゆる答え合わせ、いわゆる回答速報がね、まあ、試験終わった後に回答速報が出たりとかして、あの問題どうだったんだろうなとか、そういう検討が始まっていくと思うんですけども、じゃあ実際に、まあ、試験ね、当日はまあ、大体3校試験があって、まあ、その合間合間に休憩があって、次の試験ってなるんですけども、その休憩の時にちょっと直前にやった試験のあれどうだったんだろうとか答え合わせみたいなことをするのかという点においてなんですけど、私は学生の時からこの大人になった今でもですね、まあいろんな試験を受けてきましたけども一切しません。結構する方多いんですけど、あんまり私効果ないかなと思ってて、なぜならもう終わったことだし、答え変えられないから。ただ一つ効果があるなと思うのは、もしかするとそれ確認しておけば、次の試験に、まあ、関連した問題が出るってなれば、あ、確認しておいてよかったってなるんですよね。なので、まあ、やるとすれば答え合わせっていうよりかは、試験解いた時に、あの知識曖昧だったな、答え合わせというよりかは、その知識もう一回見とこうみたいな確認はいいと思うんですけども、あれ答え何番だったよね、2番 ?3 番とかっていうふうに周りの人と話したりとかしてやるのは、これ結局意味ないっていうか、線なきことかなというふうに思うんですよね。っていうのも、だって分からないですもん。2番かな、3番かなって迷って、分かった、分かる、迷ったよねとかってお互い話しても、2番にした？私3番にした？とかって話しても、結局、公式な回答が出るまで、あ、2番だったのかとかって分からないので、結局、それって、心を惑わせてしまって、意味ない時間になってしまうかなというふうに思うので、まあ、だったら、試験途中で曖昧だったなっていう思う知識を確認したりとか、そういうことに時間を回した方がいいかなと思うので、まあ、休憩中、みんなやりたいんだなと。私もですね、去年、日本教員試験の試行試験を受けたときに、これは批判じゃないですよ。別にそれを やった方がね、心が落ち着くって方はやった方がいいと思うんですけども、結構やっぱり周りの方ね、これ何番どうだったかなとかね、あの問題どうだったかなとか話をされてて、まあ私は休憩中にやるとね、結局答えは分からないし、まあ微妙だから私はやんないかなっていうところですね。で、ただもちろんで私もですね、試験が全部終わった後は、あの問題どうだったんだろうねとかっていう話は面白いので、他の人とやったりはします。はい。ただし休憩中は私はやらないというところですね。はい。ぜひ皆さんの参考にしてみてください。はい。ということで、本日はですね、試験、まあ、当日、まあ、どんな風に過ごすのかという観点と、まあ、試験を実際に受けているときに、どんな風に考えながら、選択肢を選んでいくのと。かということを皆さんにお伝えしていきました。私の、子育て式日本語教室の方では、この試験関係のですね、対策コースだったりとか、まあ、動画講座での試験対策コースというのをですね、皆さんにご提供しております。そちらのですね、詳細の情報は概要欄の方の URL に載っておりますので、そちらの方から、もし、試験ね、勉強どうしようかな、大変だな、ちょっと困りごとがあるなという方はですね、ぜひ私たちと一緒に、勉強していきましょう。そちらの詳細は、概要欄にありますので、そちらの方から、お申し込みご検討ください。その他にも日本語教師向けの実践講座というのも開催しておりますので、そちらの方のお申し込みもぜひご検討ください。ということで本日は、試験当日、まあ、どうやって過ごすのかということですね。私なりの古仙田流の、過ごし方というのを皆さんにお伝えしてきました。ぜひ皆さんの試験当日の参考にしてみてください。ということで本日の動画はここまでです。また次の動画でお会いしましょう。